はい、今日はすりおろしきゅうりの砂肝和え紹介していきます。きゅうりをすりおろしたタレを砂肝に和えます。砂肝は油、脂質や糖質、これが少なくてタンパク質が多いんですね。しかもミネラルが豊富、葉酸やビタミン、これ豊富に含んでます。すごく美味しくていい食材なので、ぜひともね、これ今日の下処理の仕方覚えてね、やってみてください。何年か前に砂肝の唐揚げ紹介させていただきました。めちゃめちゃうまいんですね、これ。で、砂肝の唐揚げ作るときには、この砂肝の白い部分、これ銀皮というんですが、この皮をね、ここから取って、皮で漬けだれ作りました。漬けだれを作りたいので皮をこそぎ取りましたが、今日は、面倒なのでね、これついたままやります。ただ皮というぐらいなんで、これ硬いんですね、すごく。なので切れ込みを入れてね、食べやすくして、やっていこうと思います。その辺の下処理の仕方、そしてきゅうりをすりおろして、このね、生姜とレモンと青じそ、これをあえてタレを作ります。ここもね、見どころになってますんで、ぜひとも参考にやってみてください。砂肝は 200g、きゅうりは2本。レモンはお好みで、果汁のやつでも大丈夫です。それから青じそ、しそですね、3枚ほどやっていきます。この辺はしそ好きな方いっぱい入れても全然大丈夫です。生姜すりおろしていきます。生のものの方が美味しいですが、練りチューブでも代用可能です。その他調味料、お醤油とかね使っていきますんで、材料の方概要欄に貼ってあります。そちら参考になさってください。それでは早速作っていきます。はい、ではまずきゅうりだれ作っていきます。水洗いしたきゅうり、上下のヘタ落とします。そして早速すりおろします。これはね、受け皿のついてるやつですね。受け皿ない人は、ボウル等でね、やってください。2本いっぺんにやると折れそうだな。はい。じゃあ、じゃんじゃがね、おろしていきましょう。すりおろすのが生まれて初めてやるという方ね、いらっしゃるかもしれません。こんな感触なんだっていう感じでね、楽しんでやってみてください。はい、じゃあすり終わったところに飛びます。はい、きゅうりおろし終わりました。きゅうりは水分めっちゃ持ってます。この水分を一回ね、切ってください。よいしょ。スプーンとかできゅうりをね、ギュギュッとね、押しながらやってもらえると水分がね、出てきますんで、こんな感じでね、やってもらえるといいかなと思います。最初にきゅうりの水分ね、だいぶ絞っちゃってください。じゃないとね、味乗らなくなっちゃいますんで、ギュギュッとね、やってください。よいしょ。よし、こんなとこで OK かな。はい、ここに大葉。刻んだところは省略させてください。大葉刻んだの入れます。そして、さっきね、おろしたこのおろし金で、生姜の方、すっていきます。この辺はお好みでやってください。目安的にはチューブの、生姜3センチ分ぐらいをね、目安にやってください。そして、レモン汁絞っていきます。果汁だけのものでやる方は、小さじ1杯ぐらいをね、目安に種が取れちゃう。やってみてください。はい、そして、塩味入れます。醤油です。大さじ2杯。そして、リンゴ酢です。お酢の銘柄何でも大丈夫です。リンゴ酢が一番まろやかでいいかなと思います。米酢とかね、普通の穀物酢でも全然 OK です。はい、これを種がどっかにいた。レモンの種、後で見っけよう。はい、開いたな。はい、種取ります。はい、これを混ぜて、これできゅうりのね、すりおろしだれ完成になります。はい、では砂肝の処理いきます。この白いところ、銀皮と呼ばれる部分、ここを、本当はね取るんですが、今日はね取らずにやっていくということで、まず膨らみが、2つあります。こんな感じでね、横から見るとこんな感じです。つながってる真ん中の部分、ここを包丁でね、切って2つの塊に分けます。分けたらこの白いところを挟んで、上下にねしてもらって、この向きじゃなくてこっちの向きにしてもらって、包丁でこの白いところを
切れ込みをこうね、入れていきます。もし、ぐっとね、力入っちゃって、これね、切っちゃっても、心配しないでください。切ったら切ったで、もうちっちゃくてね、食べやすくなったとね、楽観的に思ってもらえればいいかなと思います。切れ込みの深さはね、この、下から、どれぐらいだろう、5ミリ幅ぐらいかな。もうギリギリのとこまでね、入れてもらいたいと思います。下は下でね、なんか皮みたいのついてるんで、ぐっとね、引かないと、切れないようにはなってます。で、包丁の、ここでね、使い方のポイントとしては、包丁を大きく動かす。こう。大きく。刃のすべての長さ。これを使って一回引きましょう。ぐっとね、先から入れたら、この奥まで使う。ぐっと。奥から入れたら、この先まで使う。という形でね、この刃の全体を使ってもらえると、簡単にというかね、少ない力で、この切れ込みを入れることができます。切れ込みの幅も自分が入れられる幅、これも5ミリ幅ぐらいかな、でやってもらえるとね、いいかなと思います。はい、こんな感じで砂肝の下ごしらえ、こう喋ってる間にもね、じゃんじゃができますんで、やってみてください。はい、切り終わったらね、ボウルに入れて塩コショウだけしときます。小さじ半分の塩。そしてね、胡椒はお好みで巻いてください。はい、塩コショウ揉み込んでおきます。時間を置かずに塩コショウしたらね、もうね、すぐに焼いていきます。はい、ではフライパンで焼いていきます。フライパンよく温めたところ、火加減は中火と弱火のね、間ぐらい。微妙なところでやってください。炒め油大さじ1杯分だけ入れます。ここに砂肝ですね、入れていきます。入れたら並べてください。砂肝の切れ込みを入れてない側、下の部分ですね、これを下にして、全部ね並べてください。並べることができたら蓋をします。蓋をしたまま3分加熱してください。はい、3分経ちました。お肉の色が、白くね変わってるかなと思います。この切れ込みから見える部分、ここはね生の状態覗けるかなと思います。3分経って、蓋を開けたら今度はね反対面に切れ込み入れた方にねひっくり返してください。はい、ひっくり返したら今度は蓋しません。今ね余分な水分お肉からね出てるかなと思います。この水分もね飛ばしたいので、次の反対面同じく3分間加熱しますが、蓋はしないで、このままね3分間加熱してください。若干ね焦げた方がうまいんで、少しね焦がすようなイメージでやってもらえるといいかなと思います。はい、3分ほど経ちました。染み出していた肉汁が消えて、裏面のねこの切れ込みのところ覗いても赤い部分見えなくなっております。しっかりと中心部までね熱入ったかなと思います。さらにこのね少し焦げてるやつ出始まってます。これぐらいがね、ちょうど頃合いかなと思います。はい、仕上げに入ります。お肉にみりん、これを大さじ2杯かけてください。醤油は入れません。今回みりんだけでお肉にね甘みつけてあげます。みりんの水分飛ぶまでね、加熱してやってください。ちょっと火加減を強めてやるといいかなと思います。はい、みりんの水分、完全にねなくなったら火止めてください。ここに最初に作ったきゅうりのすりおろしのタレ、これビャーっとね入れちゃいます。加熱するのが目的じゃなくて混ぜるのが目的なので、火止めた後にやってください。軽くねここで混ぜてやります。レモンとお酢の酸味、これね程よく飛ぶんで角が取れてねまろやかになります。食べやすくなるんでね、こんな感じで火を止めた後混ぜてください。はい、じゃあこいつを盛り付けて完成になります。
はい、では出来たて早速いただいていきます。この一番上に乗ってるね、こいつにきゅうりのこのすりおろしのタレをたっぷり乗せてね、いきたいと思います。皮に切れ込みがありますが、コリコリとした食感、これもね魅力の一つなので、これもね楽しみながら食べてもらいたいかなと思います。爽やかなきゅうりの風味とこのコリコリとした食感の砂肝、めちゃくちゃ相性いいんでね、じゃあ早速いただいていきたいと思います。いただきます。うまい。コリコリです。うまいなこれ。皮をね完全に切れ込み入れない方が、コリコリを楽しみたい人はその方がねいいかなと思います。ちょっとね噛みづらいと、私ちょっと苦手だわって方は砂肝ねもう半分にして、切れ込み入れてもね、いいかなと思います。その辺はお好みでやってみてください。とにかくねこのきゅうりのこのすりおろしのタレ、これがねめちゃくちゃうまい。めちゃくちゃうまい。爽やかで、レモンと大葉、そしてこのきゅうり、これがね砂肝の風味を引き立ててめちゃくちゃうまいんでね、きゅうりをすりおろしたことのない方、そして砂肝を家で自分で処理したことのない方、これですからね、ぜひともこれを機にチャレンジしてみてください。もうねどっかでチャレンジしないと一生食べないと思います。砂肝、砂肝をまだ食べたことのない人、ぜひともこれを機にやってください。そして気に入ったら、別の動画で出している砂肝の唐揚げ、こちらの方もね、ぜひともお試しください。ドハマりします。この食感がめちゃめちゃうまいんでね、ということで今日はすりおろしきゅうりの砂肝和え紹介させていただきました。今日も動画最後まで見ていただいてありがとうございます。いいね、グッドボタン、そしてチャンネル登録の方もぜひともよろしくお願いいたします。